お祈りしますね。何をお祈りしてんですか。さあ、この辺にしていい娘だな。うん、小学校の先生してるんです。
性中耳炎なんだ。脳膜炎併発の恐れがあるそうだ。どうなの子、うん、今手術が済んだとこなんだね。せっかくの卒業式にこんなことになるなんて。クラス会で雨に濡れたのはどうもいけないらしいんだ。かわいそうやな。今や祖国の前途は決して平坦ではなく、科学の進歩もまた苦難の歩みを続け、昨日の学説は今日覆され、今日の新説また明日破られるありさまであります。かかる時我々は学生卒業式に出られなかったことは残念だろうが、まあ命拾いしたことを思えば何でもない。君は運のいいやつだよ。奇跡的に助かったんだからな。これから当分死ぬ気遣いないそうだよ。聞こえないんだよ。え？ダメらしいんだ耳は。いや、どうだい。もうすっごいいい顔色になったじゃないか。後藤先生。うん。耳は聞こえるようになるんでしょうか。寸度にはなるまいが、十分には治らんだろうな。じゃないかは。うん、聴診器はダメだろう。山下。長井に放射線をやるように進めてみようと思うんだ。どうだろう。放射線は今のところは付属的な存在だし、誰も希望する者はいないんだよ。しかし将来性のない科でもないし、耳の悪い長井にはちょうどいい道だと思うんだが。何ですか。いろいろご心配かけて。いや、まあよく考えてみてくれたな。ではまた。山下、人間の立てた計画なんて儚いもんだ。春雨に濡れたばっかりに、僕の望みだった何か簡単にダメになってしまう。そんな小さな偶然が、思ってもいなかったレントゲン学を一生の専攻に選ばなければならなくなってしまったんだ。放射線か。お願いします。はい。あら、永井さん。違った、もう先生ね。ようこそ。部長先生はお待ちかねです。どうぞ。ずいぶん貧弱でしょ、他の科に比べて。まるでママっ子扱いよ。こんなとこへどうしていらっしゃったの。専用のご不条だってあれしないのよ。あの不景気なとこ、私なんかもうやめようと思ってるのに。変わってらっしゃるわ。はい。永井先生がお見えになりました。そう、どうぞ。ご厄介になることになりました永井隆です。あ、朝倉です。よく来てくれました。どうも放射線は人気がなくてね、弟子入りしてくれたのは君一人だよ。実は僕も。いや、分かってる、耳が遠くなったから仕方がなくてって言うんだろ。は。君は正直でいい。事情は後藤君からすっかり聞いてるんだ。いや、理由はどうだっていい。とにかく僕は大歓迎するよ。まあ、かけたまえ。僕は日本に帰って驚いたね。全く放射線について日本の学会は無知なんだ。
ヨーロッパではね、放射線に対する関心は異常なもんだよ。この建物が全てを語ってるじゃないか。一番近代的な顔はこんな物置みたいなところに押し込んどくんだからな。しかし近い将来には多少は理解されるようになるだろう。君が僕に代わる自分にはなくてはならぬ会になるかもしれない。放射線学はね、次の時代を背負う非常に重要な学問なんだ。原子の問題、原子力の利用、この原子力の利用法が人間の手につかまれた時には科学に革命が起きる。現にヨーロッパではその気配が見えてるんだ。まあ宣伝はこれぐらいにして一通り案内しよう。レントゲン治療室、まだ患者がろくになくてね、機械がいたずらに遊んでられたわ。実験室、長井君、ウィーンのホルツクネヒト教授だ。36年間をレントゲンの研究に生命を捧げた人だ。この人のおかげでレントゲン学は異常な発達を遂げたが、教授の両手はこの放射線によるがんが発生してね、指を一本一本切断し、ついには右腕を失ってしまった。それからキューリー夫人だ。ラジウムを発見したこの偉大な科学者もやはり放射線に侵されて悪性貧血症となって倒れた。ドイツのアルベルス・ションベルグ教授だ。同じ理由で教授は左腕を肩の付け根から失った。ねえ永井君、心理探求の厳しさを身をもって示したこれら先輩の偉大な犠牲を我々は忘れちゃならない。本当によくご勉強なさいますわね。あなたもよくお祈りなさる。不信者の霊魂も主によって作られ、主によって語られるしもなることを顧みた。ありがとう。先生ずいぶんご熱心ですのね。少しお休みにならなくっちゃ。しかし僕は1年生からやり直しだからね、追いつくだけでも大変なんだよ。でも患者もめったに来ない、後任にもならない顔をそんなに熱心におやりになっても無駄ですわ。もったいないわ。しかし放射線って君が思ってるほどそうバカにしたもんじゃないぜ。そうかしら。あ、そうそう、君の転科願い、内科から許可書が来てたよ。来月からだよ。これでやっと君の宿分を達せられたわけだね。おめでとう。内科は患者が多いから忙しくなるよ。しかし建物は綺麗だし、それに君の一番の念願の立派な専用便所あるし、張り合いはあるよ。まあしっかりやってくれたまえ。君が行ってしまうとこの花生けてくれる人がいなくなるのは寂しいな。先生、
先生はもう内科へはいらっしゃいませんの？耳がお治りになればお帰りになるんでしょ？さあ、もうそんな気はないね。僕は放射線が好きになってしまったんだ。一生この放射線から離れないよ。長井先生、内科の吉明先生が見えております。患者さんのことでひどく怒っておりますたい。ほう。あ、君、あのね、僕の受け持ちのカルチノームの患者のことなんだがね、君のじゃ2000レントゲン以上もかける証拠だそうだけど、そいつは困るな君。僕の希望通り800レントゲンに改めてもらいたいんだがな。え、大体これは僕の受け持ちの患者なんだね。内科の患者を君勝手に物量化でもって治療されちゃ困る。しかし、レントゲンのことはレントゲン科の方に任せておいてもらえないでしょうか。あなたの方だってレントゲン治療のために専門の僕たちの方へ紹介してこられたんでしょう。もちろんそうだよ君。しかしね、診断だの手法を頼むために紹介した覚えはないよね。え、レントゲン科に対して僕たちの求めてるものはね、ただレントゲンという物理療法だけのことなんだよ。技術とレントゲン、ただそれだけのことなんだよ。まあ、とにかく主治医の僕が決めてることなんだからね、素直にそうしたらいいじゃないか。800レントゲン。あなた、しきりに800レントゲンと言われてますが、それは正面量ですか、それとも深部量ですか。大方あなた、参考書か何か読んできて言ってられるんでしょうが、レントゲンの基礎も学ばずにとやかく言うのはやめてもらいたいんです。大体この症状で800レントゲンなんてのは7年も前の学説ですよ。科学は毎日進歩してるんだ。おい、僕は君に説教を聞いたんじゃない。大体物量化ってものは各科の下請けをするもんじゃないか。写真を撮るにしろ治療をするにしろだ、各部の注文通りやらそれでいいんじゃないか。またそうやらなきゃならないものなんだ。それを生意気に何が新部長だ。独立した一人前の科でもない歯科の者のくせに立派な口利くのはやめてない。あなたは物流科を歯科の者だと言うんですか。なんだよこれ君。僕たちは医者だよ君。医学士なら医学士にしか知れじゃないか。君が医学士なら僕は医学士と呼ばれたくない。帰ってくれたまえ。大君やめたまえ。喧嘩はやめたまえ。そんな野蛮なことしちゃいかんよ。実に野蛮だ。君の方の希望はこっちでも研究してるんだ。よく考えていずれ僕からご返事しましょう。あ、お願いします。実に気が。あ、山田君、あの君の事例は出してたからね、すぐ来たまえ。こんな物騒なところに出たくなるのは当たり前だ。すぐ来たまえよ。長井君、科学は暴力の助けを借りて証明するものじゃない。科学は科学の力を借りて証明しなきゃならない。そうだろう。この科が無理解なことを言われたりされたりするのをいちいち怒ってちゃキリがない。まあ黙ってコツコツ勉強するんだ。そうして放射線の威力を科学的に証明していけばそれでいいんだ。科学者は冷静でなくちゃいけない。僕は子供の頃から乱暴でよく親父に叱られたもんだ。
らっしゃい。先生、またお弁当忘れになりました。あ、これはどうもわざわざすいませんでした。いいえ。ねえ先生、今夜早くお帰りになってくださいね。はあ、何か。まあクリスマスですわ。ああそうでしたね。父がご馳走してお待ちしてるって申しますから。はあ、それはどうも。でも僕のような神様に近づきのないものが一緒では。いいえ、どうぞ。じゃあお待ちしておりますから、お早く。は。生徒を連れてそこへ写生に来ておりますの。どうもお邪魔いたしました。いいえ。先生って本当によく忘れ物をなさる方ね。ああ、あんまり考え事をなさりすぎるからですわ。いや、そんな高尚な理由じゃない。僕は欠点の多い人間なんだ。好きね。ああ、ここは長崎で一番美しいところなんだよ。おそらくお蝶夫人もこういうところにいたんだと思うな。まあ先生ってロマンチックね。お蝶夫人、ここで海を見て泣いたのかしら。さあそこまでは知らないな。先生に叱られちゃいましたわ。内科に行くのをやめましたって言ったら取り留めのないやつだって。でも笑ってらっしゃったわ。朝倉先生きっと喜んでられるんだよ。物量化ってものを一人でも余計認めてくれるものが増えたんだから。でも便所だけは早く何とかしてもらわなくちゃね。お嬢さん、カソリックの方ですってね。うん、お祈りばかりしてる人だ。カソリックの人って、カソリックの人としか結婚できないって本当ですの？ああ、大体そうらしいね。神の許しが必要だろうから。不便ね。初めて部屋を借りに見えたのは聖金曜日、イエス様が十字架でお亡くなりになった日だったのです。あの日は頑強に断られました。いや、それはってまた来なさって、三日目には荷車を庭に引っ込んでの悲惨で短パンださぞずずしやすだと思いになったでしょう。三日目といえばイエス様が死者の中からご復活になった日だったのです。たいこれはどうしても天使様の特別のご摂理でおいでになったとしか思いませんたい。ほら、ひょっとすると信者になる方かもしれんまい。そう思ってお貸ししたとですたい。先生、私は今でも信じとりますたい。先生のことは頭のよか人が天主様の増しますことがわからんはずはなかでしょうたい。ああ、こんなこと。では科学を勉強しとらすばってん。科学で人の悲しみや心の苦しみを治すことができますじゃろうか。できませんじゃろ。人
人の頭ではでけんことやわからんことがいっぱいありましたい。そうたいそうたい。みんな天主様のおぼし召しですたい。そうたい。ああ、寄せ金がなっておりますわい。今夜は天使堂では徹夜でミサがありましたい。その寄せ金ですばい。先生もわしらと一緒に行ってみませんか。そらよかとこですばい。行きませんか。はあ、しかし僕は信者じゃありませんから。いや、馬小屋にお生まれになったイエスさんを拝みに行った人たちは初めはみんな信者じゃなかったとですばい。誰でも初めから信者なんてありませんたい。天主様のお恵みを知らん人は本人不幸ですばい。先生。あ、いえ、もう。気を悪くなさいまして。いえ、そんな。父たちは先生をとても好きなんです。それであんなに申すんですわ。許してやってください。では私たち行ってまいりますから。救いたまし彼らにも恵みをした。みどりさん、僕も教会連れてってください。なんだか行ってみたくなったんです。主イエスキリスト、我らもしカルバリオに天使の極難を見たくなつにしならば、我らの腹渡は悲しみのために立たれたのです。広がりをいかに知り尽くそうと努力しても知ることはできません。それは同時に神の全能を認めずにはいられない最大の証であります。信仰とは見ることのできないものを認めることであります。したがって神は決して理性や知識によってのみ求められるものではなく、むしろ心によって感じられるものであります。高ぶらない清き心によってこそ感じられるのであります。幸いなるかな心の貧しき者、天国はその人のものなり。幸いなるかな心の清き者、
その人は神を見る。君の努力した正確なカルテがやっとものを言い出して各課に認識され始めた矢先、残念だよ。永井君、君には大切な仕事があるんだ。放射線という仕事があるんだ。それを忘れちゃいけない。できるだけ生きる努力をするんだね。は、無事に帰ってくれたまえ。待ってるよ。もうユリの花を生ける楽しみもなくなってしまいます。これからだんだん忙しくなるよ。君にも頑張ってもらわなきゃ。頼むよ。きっと帰っていらしてくださいね。大丈夫だよ。僕は当分死なないそうだから。ああ、降ってきちゃったな。じゃあ。あまりお帰りが遅いんで、お迎えに上がろうと思ってました。あ、どうも。あ、おかえりなさい。いよいよ明日の朝ですな。お待ちしておりましたわ。いかがですか。ありがとう。今日はだいぶ元気になりました。預けておいてくださったんですね。はい。お帰りになるまでこのままにしておきますから。毎日の場合、国の方へ送り返しておいてください。きっとご無事でお帰りになりますわ。私たちお祈りしております。先生、これは私が編んだんです。あちらでお召しになってください。
すいません。いいえ、粗末なもので失礼ですけど。いただいてきます。公共料理です。カトリックの教義を分かりやすく書いた本ですわ。お暇な時にでも開いていただけたらと思って。あ、この間からお借りしようと思ったとこなんです。いただいておきます。では下でお別れの支度をしておきましたから、どうぞ。先生、遅か。永井先生、どんなにお喜びになるかしら。物理療法がこんなに立派になって。永井先生ってどんな方かな。そりゃいい方よ。誰だっていっぺんに好きになっちゃうわ。それにしても遅いわね。2年ぶりのご帰還ですもの。いろいろと他人ご用だっておありなんでしょ。そうかしら。私、下宿までお迎えに行ってくるわ。教養理を読みました。読み続けました。そうして砲弾の鳴り響いている中で、私はふと神イエズスの計り知れない恵みを悟ったような気がしたのです。しかし私はあまりにも世俗の罪に汚れすぎた人間です。私の生活には十戒に背くたくさんの言葉、たくさんの行いがありました。神父様、私のようなものでも神の御手にすがることは許されるのでしょうか。あなたお医者さんでしたね。はい。あなたに救ってもらおうと思ってあなたを訪ねる人は体に申し分のない人ですか。いいえ。病人でしょ。はい。
肉体の病気を治すためにお医者さんはいる。霊魂の病気を治すためにキリストは増しますのです。イエズスの申されたお言葉がありますね。健やかなる者は医者を要せず、やめる者こそこれを要すなれ。すなわち我が来たりしは義人を呼ぶためにあらずして、罪人を呼ぶためなり。お分かりですね。素晴らしいだろう。助手さんも増えたし、どうやら物量化の体裁がついてきたよ。今度入った助手の谷村君、長井。谷村です。どうぞよろしく。よろしく。なかなか頭の良さそうな人です。いや、今や天下公認の物量化だよ。もう下請けってやつも日陰もんってやつもな、僕ら大手を振って仕事ができるよ。山田君、おめでとう。よかったね。ところがね、この人は変わってるよ。せっかくこんなに立派になったのに、今度は従軍看護婦を志願してる。従軍？外地へ行ったってしょうがないと思うわね。分からんね、若い人の気持ちは。山田君、本当か？ええ。やめたまえ。戦地なんて君のような人がすっこんで行くとこじゃないよ。でも私、他にお役に立つこともありませんし、それに先生のようにカソリックになるわけにも参りませんもの。君カソリックに入ったのか。は、先生にはいずれ折を見てご報告しようと思ってました。おお、それは君の人生上の問題か、それとも科学上の問題か、どっちだね。まさか科学からの逃避を意味してるんじゃないだろうね。先生、僕は科学によって宇宙の神秘を知りました。宇宙は科学を超えています。それは宗教以外には到達できない世界のように思えるんです。科学と宗教ね、決して矛盾するものではないと思います。調和の世界です。科学の探求も真理の発見もみんな神の存在を知るためだと考えられるんです。僕には分からん世界だ。しかし君のやることだ、僕は間違いのないことだけは信じてるよ。先生、この機会にもう一つご報告したいことがあるんですが。おう、なんだね。は、結婚しようと思うんです。結婚？おう、そりゃ結構だ。いや、そういう話の方が僕は好きだよ。そういう話なら僕にも分かる。うまい、入った。おう、で、相手は誰なの？は、下宿先の娘さんなんです。おう。あの長いです。
教会の正式な人がここにマリーの家が集まっていたしました。原子アトムはこれを我々の住む太陽系に比較することができる。あたかも幾百億の星針が一定の軌道と周期とを持って太陽を中心にして運行するように、原子もまたこれに似た太陽とこれの周囲を運行する1個ないし92個の星針とから成立している、驚くべき小さな太陽系と考えることができる。いいだろう。先生、お疲れになったでしょう。あとは僕たちでやります。徹夜続きて無理をなさりすぎているからなんです。家へ帰ってお休みになってください。いや、僕一人の無理ぐらい何でもない。あと何人ぐらい？50人です。じゃあ続けよう。前田さん、はい、青木さん、はい、なんだ、来てたのか。お食事持ってまいりました。ああ、お腹を好きになったでしょ。うん、それありがたいな。こんな夜遅く大変だったね。まあ、もうとっくに夜が明けてますわ。そうか、道理で腹が減ったと思ったよ。子供たちどうしてるね。お隣お願いしてまいりました。ああ、今日は日曜日でお父ちゃんと一緒に教会のお店行くんだって楽しみにしておりましたよ。そうか、そういえば長いことうちに帰らなかったような気がする。今日でちょうど1週間お泊まりが続きました。この頃のように夜中に空襲のサイレンが鳴ったりすると
たのことが気にかかって、なんだか心細くて。お仕事でお忙しいことをよく知っていながら、それでも。分かってるよ。君には寂しい思いさせてすまないと思ってる。いいえ、あなたこそ苦しいお仕事を続けて、お体でもお壊しになってはと思って。戦争だからね、今みんなが辛い仕事してるんだ。はい。それに今度は急に部長が転任されることになってね。まあ朝倉先生は、うん、京都の大学へ行かれるんだ。そうなればこの物流課の責任は僕が負うことになるんだからね。まごまごしていられないんだよ。じゃあ、あなたが部長さんにおなりに。ん？あ、部長さんになったら一つ昇給でも掛け合ってやるかな。部長さんの奥さんが内職のミシンなんか踏んでちゃみっともないからね。なんだ、二人でやってきたのかい。よっ、よく来られたわね。そこまでお隣のおばちゃんに連れてきてもらったの。そうか。よしよし、いい子だね。今日はお父ちゃんもお仕事休みだから、あっちから待って入って。うん。大きくなったね。戦争が行われてるなんて信じられない。きっと天使様の恵みの日ですわ。心配してたとこなんですが。いや、大したことないよ。あ、投資の準備してくれた。あら、もう患者さんが。あ、循環らしいよ。先生、患者さんどちらですの。ここにいるよ。まあ、先生が。
どうもみんなにも心配かけてるようだし、今日は一つ思い切って自分の体のからくりを覗いてみようと思うんだよ。頼むよ谷村君。先生、どうなすったんです、この暗いところは。脾臓だね。脾臓が膨らんでるんだよ。谷村君、病気は何だと思う？は？遠慮はいらない。はっきり言ってみたまえ。ここは真剣に病気の診断をするところだよ。分かってるんだろ。はい。そう、白血病だね。これが定型的な白血病の所見だよ。いいのか。学生さんたちを呼んでらっしゃい。珍しい病気をお見せするから。はい。アウス。いいのか。何をグズグズしてるんだ。早く行って呼んでらっしゃい。はい。谷村君、君は教科書を出してもう一度白血病の診断のところをよく読んでみたら。こういう時読んだものは決して忘れないものだ。内科部長の報告によると慢性骨髄白血病ということだ。はあ。お互いに病気についてはよく知ってることだし、気休めはやめてはっきりお伝えしよう。君の命はあと3年という予後判断だ。放射線学徒が原子病にかかる危険は十分にあることだが、まさか君がその犠牲者になろうとは。僕が軽率だったからでしょう。防護手段にもっと気をつければよかったのかもしれません。いや、防護には限度があることだよ。君の仕事の負担が重すぎたんだ。長井君、どうする？僕はもう転勤の決まった体だし、君が辞めるとこの物量化が困るのはよく分かってる。しかしこれ以上君にここにいてくれとお願いする勇気は僕にはない。は、奥さんは君の病気のことを知ってらっしゃるのかね？いいえ、これから話すつもりです。奥さんとよく相談してくれたまえ。ああ、降るような星空だ。今夜も警報かな。まだ起きてたんだ。お帰りが遅いんで今夜も徹夜かと思っておりました。部長さんと話してたもんだから。寝たんだね。はあ、さっきまでお帰りをお待ちしてたんですけど、ちょうど今休んだところです。
った。お体の具合がまだ悪いんじゃありませんの？いや、何でもない。お茶でもお入れしてまいりましょうか。緑。はい。あ、ちょっと君に話したいことがあるんで。は。何か。いや、そう改まってもらっても困るんだけどね。実は今日僕の体調べてみたんだけど、やっぱり病気なんだよ。内科部長にも見てもらったんだけど、病名は白血病。はっきり言うとね、僕の命はあと3年か持たないんだ。負け惜しみを言うようだが、原子学徒が原子病にかかる。こいつは勲章もらったようなもんだからね。部長は君によく相談してこれからの方針決めるように言われたんだ。これからの方針だって別にどうってことはないんだし、3年といえばまだ長いんだ。有効に使えば僕の研究もいくらかまとまるだろうし、僕は最後まで大学に残って研究続けたいと思うんだよ。ねえ緑、どうだろう。君には苦労ばっかりかけてすまないと思ってる。これから少しは楽にしてやろうと思ってた。許してくれ。近い夫婦だったね。いいえ、そんなことおっしゃらないで。まだ2年と8ヶ月もあります。養生して少しでも長く生きてください。遊んでやろうか。よし。
になったんでしょ。いや、青空が目にしみるようだよ。誠も茅野もおじいちゃんの家へ行ってもおとなしくしてなきゃいけないよ。いつまで山のうちにいるの？さあ、戦争が済むまでいるようになるかもしれないな。お父ちゃんたちも来てね。ええ、お父ちゃんもお母ちゃんも時々行きますからね。爆撃がだんだん激しくなるから子供たちはみんな疎開することになったんだからね。先生は最後の一人になるまで戦うんだと言ってる。みんな死ぬんだって。まるで歯が抜けたようだね。ええ、今度の日曜日に行くって言ってやりましたから、山の地ではきっと待ってますわ。そりゃ待ってるさ。しかし案外楽しくやってるかもしれん。また日曜日には行ってやりましょうね。うん、また何かこしらえて持ってってやるんだな。ええ、またドーナツでも作って持っていきますわ。ああ今日は9日、日曜日っていうとしあさってですわ。うん、あなた、今度の空襲は長崎の番だって言いますわ。ご用心なさってくださいね。うん、大丈夫だよ。僕はどっちみち命数の知れてる体だが、君こそ君一人の体じゃないんだから、子供たちのためにも大事にしてくれなくちゃね。じゃあ行ってくるよ。忘れて。本当に忘れんぼね、あなたは。ああ、どうもこの癖は死ななきゃ治らんよ。Thank you.
のお母ちゃんだ。はいはいはい、今開けますけん。はいはいはい。奥様ですか。あ、お父ちゃん。先生、お前たち無事だったのか。お父ちゃん、お母ちゃんは。お母ちゃんは、お母ちゃんはね、お母ちゃんはね、天国行ったんだよ。爆弾から降った放射能粒子や地面の原子が得た放射能が半永久的に地上に残るとは考えられません。私は昨日アリのハッテルに行きました。そして今日はまた掘り返した土の下にミミズが生きていることを確かめました。この聖地裏神が荒野となったのはこれが3度目です。初めは1629年幕府の命で、2度目には明治の初めに信者たちは焼き殺されたり島流しにされたりしました。しかしその度に浦上は生き延びた信者たちの手で復興してきたんです。今日私たちもそれら先祖のようにこの浦上を復興させようじゃありませんか。浦上は迫害で有名ではなく犠牲を捧げてよく再建したから知られているんです。私たちはこの聖地浦上を世界最後の原始を楽しめたいと思います。神の身胸にすがり神の土地を復興させようじゃありませんか。注文の参考書を探してきたよ。そう、旧大の研究室に頼んだら快く貸してくれたよ。みんなも君の仕事の成功を祈ってるよ。ありがとう。みんなの期待に添えるかどうかわからないけど、今日まで生きてこられたのが不思議なほどな僕だからな。命の続く限り原子病の研究を続けてみたいと思ってるよ。しかし無理をしない方がいいよ。明日の死もわからない廃人で、筆を持って書くことだけが今の僕にできるせめてもの仕事なんだ。運命なんて皮肉だな。戦死したはずの僕が帰ってくる。
原子病で3年と宣言された君がこうして研究を続けている。運命といえば、僕が原子学へ入ったのも君たちと一緒に酒を飲んで耳を悪くしたからだった。そういえば僕があの時浦上へ下宿したのも、今になってみればみんな神の導きだったような気がするよ。しかし奥さんだけは気の毒なことをしたな。お父ちゃん、かよなの入学式のお祝いだって教会の神父さんがくださったよ。そう、これ。あ、永井さん、いかがです。どうも、たびたびお見舞いいただきまして。いいえ。友人の偉大の山下君です。山下です。教会の鈴木です。茅野、いいものをいただいてよかったね。神父さんにちゃんとお礼を言ったかい？お礼はもう済みましたね。本当にありがとうございました。すいませんでした。いいえ。永井さん、お御堂がやっと出来上がりました。明日からまた鐘が鳴ります。はあ、そうですか。よかったね、茅野。これで入学の支度が全部できたんだね。じゃあ、式の島でちゃんとしまっておこうね。しまっておきましょうね。さあ、もう一度表行って遊んでらっしゃい。うんうん。先生、これ少しですけん、お子さんとご一緒に食べてください。どうも。それから洗濯物もこう来ますけん。いつもお手数かけてすみません。いいえ。ではお大事にしてくださいませ。君も大変だな。いいや。奥さんさえいられたら。教会の人たちや近所の人たちがとても親切にしてくださるから。ただ子供たちがね、母になってやるはずの僕がこんな体だから。
ランドセルを回してあげなさい。うん。お手でおそこ入れては。ごめんくださいませ。先生。山田君。しばらくでございました。よく訪ねてきてくれましたね。先生のこと、新聞で知って。いかがでいらっしゃいますの？はい、ご覧の通りですよ。廃人も同様です。お子様たちでいらっしゃいますのね。はい、今日はこの子の入学式なんですよ。まあ、それはさあ、もうお出かけ。うん、早く行かないと遅くなるよ。行こう。行ってまいります。行ってらっしゃい。まこと、よく見てやるんだよ。うん。かやのはお兄ちゃんと離れちゃダメだよ。じゃあ行ってきます。さよなら。上がってください。汚いとこですよ。いいえ。奥様、お亡くなりになったそうで。ええ。どうしたの？さあ行こうよ。何をグズグズしてるんです。早く行きなさい。先生、お嬢さんはお寂しいんですわ。私一緒に行って差し上げましょうか。いいえ、いいんですよ。私がいなくなった後、あの子の頼るのは兄の手だけなんです。先生、私を先生のおそばへ置いていただけないでしょうか。先生やお子様方のご面倒見させていただけないでしょうか。
先生とお別れしてからずっと一人でおりました。私を今日からここを置いてくださいね。え先生、お願いです、どうかおそばへ置いてください。私その覚悟で参りました。和田君、ありがとう。君の志は嬉しい。しかし僕にはそれをお受けすることができないんだ。僕は明日にも命がなくなるかもしれないこんな体で、僕が死んだ後みなしごとなる子供たちのことを考えるとたまらないんだ。しかし僕はあの子たちのために第二の母を迎えてやる勇気がないんだ。僕はあの子たちに遺産というものを何一つ残してやることができなかった。ただ一つ残せるものは父と母との思い出だけなんだ。一人の父と一人の母という純粋な親の思い出だけを、ただそれだけを宝としてあの子たちが生きていけたらと思ってる。山田君、君の気持ちは嬉しいんだけど、病人のわがままを許してくれたまえ。よくわかりましたわ先生。先生やお子様方のお幸せを陰ながらお祈りしております。ありがとう。お前たちのお母さんは人々に敬われるような人じゃなかった。心のきれいな人だった。このお父さんも平凡な人間だ。お前たちも平凡でいい。心の美しい人間になっておくれ。お父さんはもう体も弱った。今日は終わりか明日は死ぬかと思って今日まで生きてきたけど、もういつお前たちを残してあの世へ召されていくかもしれない。いいか、まっすぐに正直に愛の心でね。いいことは隠れてするようにするんだよ。すべて自ら高ぶる人は下げられ、自らへり下る人は上げられるべし。天使様の言葉を忘れちゃいけないよ。お祈りしよう。